まあでもう全然やるんやったらマジバズらしたいっすね。本気で。ああそっちね。サムネ次第ですよね。見るか見ないかってそういうの中身あっても。僕たちはあれですもんね。全然こじんまりやっていこうかなって。あ、そうなんですか。身内に向けたこじんまりやっていきたいなって。だから釣り動画とかそういうのしない。釣り僕やったことないですね。釣りってそっちの釣りじゃないよ。その釣り動画サムネな。俺急に釣りの話するわけないよね。これぐらいやったらいいんじゃん。こっちのフィッシングの方じゃないよ。そんなわけないじゃん。チェリコリ TV えぐいて